はい、始まりました現役復帰チャンネルです。はい、そういうわけでですね、今日は新年一発目のねトレーニングをやりました。まあ、昨日のトレーニングなんですけどもね、1月2日ですねのトレーニングやりました。あの年末にねやり残したですね、ベンチプレスマックス100キロチャレンジね、ちょっともう1回だけ挑戦しようと思いましてやりました。で、まあ動画のね今の上げてるのは90キロ上げたんですけども、まあもうちょっと無理やったらしゃあないということでね、とにかく、100キロもう1回チャレンジして、まあ、そこからね、また新たな目標に向かってやろうかなというふうに思いまして、とりあえずやってみました。で、これが95キロですね。90キロ上げた後95キロ、まあね、97.5 上がってるんで、まあ半分アップという形でやりました。はい、これは OK ですね。これ上がりました。でね、もう最後の最後にね、泣きの一発ということで100キロをやってみました。年末ね、しっかり年末年始、休息取ってゆっくりしてですね、まあ万全の状態でね、100キロに挑戦しました。はい、さあどうだったでしょうか。もうね結果はあれですけども、はい、いけましたということでですね、日本人のね上位 1% のベンチプレス100キロ上げれる人間になりました。あとね5日でね40歳になるんですよね、私ね。なんとか30代のうちにですね、100キロベンチプレス上げることができてよかったです。はい、これでね心置きなくまた次のね目標に、チャレンジできるかなというふうに思いました。はい、それでね今日からまたトレーニングメニューをね変えようと思ってますんで、この1ヶ月はねほぼベンチプレスばっかりねやってきました。で、まあここからはねしっかり全身ね、鍛えていこうというふうに思ってるんです。でやっぱりねスポーツマンアスリートはね何よりも実は下半身が一番大事なんで、トレーニングの入り口はとりあえず下半身のトレーニングやりました。で、レッグプレスですね、これもまあもう50キロ、もうほぼね体をこう動かすというような感じですけどもにやりました。はい、それとまあ一番ねハムストリングスですよね、重要になってくる。まあ大腿四頭筋っていうのは勝手についてきますけども、ハムストリングスってまあ意識しないとなかなかつかないです、怪我の多い場所ですね。ここを強くするとね、やっぱりスポーツには、いろんなね効果がありますんで、ハムストリングスのレッカール、まあ、この2つをやりました。でここからまたね、トレーニングどういう目標を持ってどういう考えでやっていくかっていうのをまた動画に上げたいなと、記録に残していきたいなというふうに思ってます。はい、そこで改めてね、ちょっとこの動画のね今107本かな、ちょっと忘れました、108本ですかねぐらいまで来てますんで、この辺のね動画の目的とかね、そういうところももう一回お話ししたいなというふうに思ってます。はい、で、またね具体的な目標を立ててですね、次にね頑張っていきたいなというふうに思っております。そういうわけで今年もねトレーニング頑張っていきたいと思います。今日は以上です。